こんにちは。メルボルンサッカーエージェントメルサカ代表の岡田和樹です。今日はサッカーエージェント、海外サッカーエージェントとは何なのということについて話していこうと思います。サッカーエージェントについてのまず説明をします。日本にもサッカーエージェント、代理人というのはいますよね。もちろん世界にもメッシ選手やクリスチャーノ・ロナウド選手、ネイマール選手も皆さん代理人、エージェントというものを使っています。で、そのエージェントというのは何なの？このエージェント、代理人はサッカー選手とサッカークラブをつなぎ合わせる仕事をしています。まあ簡単に言うと。まあそのメインの仕事は契約のところにあるんですね。まあ契約っていうのは金銭面だったり、契約期間だったり、まあ車がついたり、家がついたり、どういうような条件で、まあ勝利給だったり、ボーナスだったり、そういう細かい話を交渉するという仕事でもあります。皆さんイメージしていただくとわかると思うんですけど、まあ、皆さんがこの選手だと思います。で、このサッカーチームと、まあいざチームに入るってなった時に、お金の話必ずしますよね、サッカー選手であれば。お給料の話を選手自身が直接チームにしてもらうのは、すごく気まずいです。はっきり言ってもうちょっと欲しい、もっと上げてくれ、これぐらい欲しい。でそこははっきり言ってすごく駆け引きになるので、クラブ側との弱気に出すぎても強気に出すぎても良くないです。そういうような気まずいね、まずプレーに集中したいじゃないですか、サッカー選手は。その時にお金の話なの自分をするとなると、すごくやりづらい。クラブとの雰囲気もはっきり言って悪くなることもあります。でそこで頼るのがここの代理人の人たちですね。まあ、この代理人という人たちが、そのちょっとセンシティブなお金の話や契約内容についての話をしてくれます。同じ日本国内、日本人の選手、日本人のクラブ、これ日本語ですよね。同じ日本語でも代理人っていうのは必要になってきます。それが海外になった場合、日本人選手と海外クラブになりますよね。もう言葉が完全に違います。コミュニケーション取れません。まずそこのコミュニケーションを取る存在として、海外サッカーエージェントというものが存在します。まあ自分たちを例に出して言うと、自分たちはオーストラリア、メルボルンを拠点に活動していますので、日本人の選手、オーストラリアのクラブ、ここを自分が日本語でこことコミュニケーションを取って、こっちとは英語でコミュニケーションを取って、日本人サッカー選手とオーストラリアクラブをつなげるという仕事をしています。で先ほど言った、もちろん給料だったり契約面の交渉はもちろん、その他諸々のコミュニケーションを取ります。それが海外サッカーエージェントのメインの仕事ですね。でそこでプラスアルファで、日本人選手、全くその現地の言葉も分かりませんよね、基本的に。でそこで、まあ、現地の生活のサポートであったり、例えば携帯電話、銀行、まあ、電車やバスの乗り方だったり、あとは節約方法など、いろいろサポートさせていただいています。そういう別途のサポートは、まあ、海外サッカーエージェントによって変わってくると思うので、細かいチェックが必要になってくると思います。でもメインの仕事は、選手とクラブをつなぎ合わせて契約交渉のところがメインになってくると思います。もう一つのメインの仕事は、日本人選手、こういうようなチームに行きたい、こういうような給料にできるだけ要望に添えながら、海外チームのこちらの要望にもできるだけ応える、このマッチングというようなところですね。例えばストライカー180センチ以上でスピードのある選手が欲しい。それぞれチームの状況や戦い方によって欲しい選手は変わってきますよね。で、ここをうまくこちらの要望とこちらの要望をうまく合わせる。マッチングですね、本当に。そういった能力、そういった仕事は海外サッカーエージェントにはとても大きな仕事です。常に最先端の情報をキャッチし続ける。やっぱり海外サッカー、本当に厳しい世界ですから、3試合、結果が出なければ監督もすぐ首を切られます。チームのプレジデントさえもすぐに変わります。そんな世界なので、
常に足を運んだり紹介していただいたり、本当にありとあらゆる術を使って常に海外クラブとは関係を持ち続けます。それによって、自分はね、本当に現地で仕事をすることが本当に大切なことだと日々実感しております。自分が掴んでいるつながりだったり知識だったり、情報ですね、それをこちらの日本人選手にうまく提供して契約を成立させるっていうのは一つ大きな海外サッカーエージェントの仕事になります。はっきり言ってね、この2021年、2月ですね、現在も毎日サッカークラブの方からこういうサッカー選手、こういう日本人選手送ってくれないか、うちは足元の上手いミッドフィルダーが必要なんだ、足の速いウインガーが必要なんだ、送ってくれというふうに毎日各監督会長陣から連絡を受けます。そこにあった日本人選手を送るというのも一つポイントになります。本当にオーストラリア、ここのメルボルンは本当に日本人がまだまだ少ないので、本当にこちらの需要と、供給が追いついていない感じなので、これからオーストラリアに挑戦したい方はメルボルンにぜひ挑戦してもらえたらと思います。こういう感じでね、海外のサッカーエージェントがサッカーエージェントという視点で説明していければなと思うので、皆さん質問等がありましたらぜひコメントの方によろしくお願いいたします。もしこの動画ね、まだ自分始めたばっかりでこれからどんどん成長していくと思うんですけど、これから頑張って応援していただける方は、いいねとチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。ではまた次回の動画で会いましょう。